のろぺこショップチャンネルです。全国から届いたハンドメイド作品をご紹介します。こちらは陶器の作品で、かわいい猫の絵柄のお茶碗です。ろくろで形を作って白化粧をして絵付けをされています。一つ一つご紹介をしていきます。また動画の最後に一つ一つ作品番号とお値段をご紹介していきます。11番は猫遊びお茶碗です。同じデザインのものが2点あります。アップでご紹介していきます。くるくる回します。猫ちゃんが遊んでいます。そして内側にも白猫さん、底部分です。一箇所作家さんのサインが刻印されています。12番は喧嘩猫のお茶碗、猫が喧嘩をしています。足跡と、そしてちょっと気分を落ち着かせてるようです。内側と底部分、こちらも2枚あります。13番も同じ絵柄で2点ありますが、内側のお色がちょっと違うので別でご紹介をしていきます。こちらの少し赤みがかった方が13番の A、 そしてこちらのグリーンがかった感じが13番の B です。絵柄は同じなので13番の A でご紹介をしていきます。13番はシャー猫のお茶碗です。背中がケモケモになってます。尻尾も棒になってます。2点とも内側足跡、そして底部分。14番は尻尾マテマテの猫のお茶碗です。こちらも2点あります。猫ちゃんが前に歩く猫ちゃんの尻尾をマテマテと追っかけてます。内側白猫が丸まって寝ています。そして底部分です。15番は絵のテイストが少し違います。こちらはお散歩猫の親子、可愛らしい絵です。猫ちゃんの親子が描かれてます。たくさんの子猫と、そしてお母さん猫、内側にも猫ちゃんのお顔です。こちらも2点あります。そして底部分です。大きさの比較で撮影をします。こちらは割と市販でよく見る大きさ、形の茶碗です。横から撮影してみますが、作家さんのお茶碗こんな感じで丸みがあります。使いやすそうです。作品番号とお値段を一つ一つご紹介していきます。通販ページはお店のホームページ、のろぺこ新入荷情報2018年6月8日の中から作家さん個々の通販ページをご案内しています。動画の中に途中表示されるカードをクリックしていただくと入荷情報ページに移動します。ご覧になってみてください。11番3828円、12番3828円、13番の A です。こちら3828円、13番の B です。3828円、14番3828円、15番3828円。ご紹介の作品はすべてハンドメイドのため、ほとんどが一点物です。すでにお嫁入りしている場合はごめんなさい。またのろぺこのお店は常時委託作家さんも募集しています。特に猫雑貨は年中品薄です。
ご出店の詳細はひらがなでのろぺこで検索していただいて、お店のホームページをご覧ください。